皆さんこんにちは。こんにちは。今回は趣向を変えて工具の紹介をやってみます。ベータの 96T というシリーズのグリップ付き六角レンチです。半年くらい前に買ったんだけど、使うたびにもっと早く買えばよかったなって思っている工具です。グリップ付き六角レンチはサイズ飛び飛びでいくつか持ってたんだけど、後で言うデメリットが気になってずっと揃えてなかったんだよね。でも今回思い切って買ってみたら思った以上に良くて、今ではすっかりメイン工具に収まっているほど気に入っているので、今回紹介させてもらおうと思いました。ブランドのベータはイタリアの工具メーカーです。MotoGP とかでよく見かけるので、華々しくてかっこいいイメージがある工具メーカーですね。アーシが使ってるワゴンというかツールトロリーって呼ぶみたいだけど、これもベータのやつです。でもベータの工具は何も入っていなかったんだよね。今回ベータのレンチを買ったのもこのトロリーと合わせたいなって気持ちも少しありました。ベータのサイトを見ると総合工具メーカーっぽいですが、日本ではツールワゴン系と六角レンチ以外あんまり見かけないかなって思います。この六角レンチに関して言えば、自転車屋さんもよく使っているらしいです。構造は L 字レンチに樹脂のグリップがくっついてる感じ。でも同じサイズの L 型と比べるとかなり大きいですね。他のメーカーとの違いは丸軸がベースで先端のみを六角に加工しているところ。おかげで合成が高いのが機能上の特徴になるんだけど、それはそうと全部六角より見た目にメリハリがついてかっこよい。お値段は 2mm から 6mm の6本セットで7500円くらい。Amazon さんで買いました。海外の値段よりかなり安いから、円が高い時の在庫品かな。偽物じゃないよね。ボルトの穴との遊びは少し大きめで作業性重視の感じ。これは秘蔵のメーカー別 5mm 六角レンチ2面幅の比較表だけど、ちょっと小さめかな。個体差かもだけど。で、別にこのタイプの工具を初めて使うわけではないので便利さは知っているつもりでした。これからお話しするのはグリップ付き六角レンチの一般的な特徴なので、他のメーカーのものでも大体同じかと思います。最も良い点は長いリーチでそこそこのトルクがかけられることです。早回しもまあまあ早いですね。リーチの長さは自転車から半歩離れても工具が届くので自然な姿勢で作業できていいです。リーチならソケット系の工具でも伸ばせますが、それよりもずっと軽量ですし、付け替える手間もありません。こんなに褒めてるのに、なぜこのタイプを今まで揃えていなかったかというと、2つ気になる点があったからです。まず1つは見ての通りかさばること。工具箱に入れても収まりが悪いし、サイズも探しにくいです。だからこのタイプのレンチはそれ用のホルダーに立てて進化を発揮するって考えてました。この考えは今も同じです。すると持ち運びには最悪なので、固定の作業場所を用意している人以外はちょっと不便ですね。アーシの場合は使っているメンテスタンドにそれ用の穴が開いていたので、そこに収めています。もう一つの難点は L 型レンチよりアクセス可能な範囲が狭いことです。さっきもちらっと言ったけど、このレンチは L 字レンチにグリップが追加されたような構造です。だから、これでアクセスできるボルトには基本的に L 字レンチでもアクセスできます。反対に L 字レンチでアクセスできるボルトでも、グリップ付きではグリップがかさばるから、アクセスできるとは限らないです。特に短軸側は干渉しやすいです。長軸で仮締めして、短軸で本締めしようとすると干渉してぐぬぬってなることが他の機械では多かったです。結果的にはこの問題は2つの理由で杞憂でした。まず、自転車ではこの干渉問題はあまり発生しませんでした。明確に苦手なのはボトルケージ周りくらいでしょうか。いろいろ干渉してどうにもうまくいきません。まあここは L 型でもちょっとやりにくいかと思います。他にはカンパニオーロ系のブラケット固定ボルトは明らかに L 型を前提とした設計で、グリップ付きは完全に使えません。デモトルクスだから今回は関係ないですね。あと、
これ本格的に使い始めて初めて気がついたんだけど、干渉しやすい短軸側はほとんど使わないんだよね。最初に長軸側でもそこそこのトルクがかけられるのが強みって言ったけど、自転車ならそのそこそこのトルクで十分なんです。今櫓のボルトを指定の5ニュートンメーターで締めました。これ長軸側で普通に緩められるし、同じくらい締められます。それほど力を入れているわけではありません。自転車以外ではキャックスクリュー、六角穴付きボルトのことですが、これは強度を要求される箇所に使われることが多いので、指定トルクも高めです。でも自転車はアルミやカーボンが多用されるせいか、全体的に指定トルク低めで、長軸側でほとんど事足りるんです。ちゃんと指定トルク付近で締められました。さっきのハンドル周りのごちゃごちゃも長軸側使うから実は問題ないんです。むしろ長軸側のみでかけ直しなしでどんどん作業を進められるから、めちゃ便利じゃんってなったわけです。もちろん長軸側だけで済むかは腕力によるんだけど、そんな力のあるタイプじゃないので、大体の人に当てはまるんじゃないかなって思います。なので干渉して不便だなってのはほとんど感じませんでした。とはいえ長軸でも短軸でも無理な箇所があるのは事実なので、そういうところにはビット系の工具を補助的に使っています。ボトルケージ周りはイタラチェットが便利ですね。となると L 型レンチの出番はなくなるわけで、このレンチを買ってから L 型はほとんど使ってないかもしれません。まあ一応 L 型はだいたい長軸側がボールポイントになっていて斜めにアクセスできるって強みはあります。でも斜めじゃなきゃアクセスできない箇所もボトルケージ以外あまりありませんし、アルミボルトや普通より穴の小さい小頭ボルトが使われることが多い自転車だとボールポイントはかなり気を使います。なので自転車用に関して言えばボールポイントはない方が使いやすいと思っているくらいです。というわけでかなり気に入っているおすすめ工具なのですが、もし今から工具を一から揃えたいと思っている人が見ているとして、そんな人は見てない気がするぞ。見てるとして最初にこのタイプを揃えるってのはちょっと冒険かもしれません。繰り返しになりますが、絶対にアクセスできない箇所がありますので、他のタイプのレンチを合わせて揃えるのが必須になります。また収納関係の問題もこれから始める人には厄介です。だから最初は L 型を揃える方が無難かなとは思います。結局それかい。でも足的にはもっと早く買っとけばよかったなって思ってる、かなり押せる工具です。工具にちょっとこだわりのある人や懐に余裕のある人は試してみてもらいたいです。では今回はこの辺りで。それじゃまたね。バイバイ。バイバイ。